か変。おはよう。こんばんは。ティガルルさんもグムヌさんもケイトラケイタイアスタさんもこんばんは。チャイナゴさんもシホさんもこんばんは。キコさんがこんばんはこんばんはこんばんはって言ってくれた。ホメさんも5月1日こんばんはこんばんはこんばんはって言ってくれた5月1日じゃないけどごめん。あ、ティガールさんマスク届きましたねってありがとうございます。ベベベルシさんもこんばんは。さっきはありがとうございます。あ、キイカさんや、キイカさん元気、キイカさんに会いたいよ、寂しい。ウダックさんもエミさんもこんばんは。うむむむなさんもこんばんは。ミペちゃんもパレットレイヤーさんもこんばんは。間違えた、5月12日こんばんは。わざとやろ、ホメさん。あたし今日日にち間違えたよね。インスタのストーリーごめんなさい。あー、 N1A1O3、 最近マスクが暑くて夏マスク考えてられますか。あんまり考えてないの。なんか私ダメなんかな。あんまりなんか素材とか暑さ対策をするとなんとなくなんていうかな、感染予防効果が低くなるようなのはしたくないなと思っててね、どうしようかなと思ってるとこですよ。キコさん今娘とポリってる。やるな。いいな、私もポリらせて。ポリるっていいな。やだもんさんもこんばんは。ちょっと私こたつで爆睡してたんだよ。オーギーハンドメイドさんこんばんは、コメントありがとうございます。アローくんさんもこんばんは。爆睡してた。え、ミッペちゃん今日誕生日おめでとう。いやー、ミッペちゃん誕生日おめでとう。うふふふ、そうなんや、二十歳やな今日で。よろおめでとうや。なあキイカさん寂しいな。なんかもうグダグダだよもう私。だから本当になんか山口とか福島とか運転してから搬入搬出できるんかな。もうなんかわけわからんよ、こんなに福井にいたことないわって。キイカさんもそうじゃない、こんなに福井に居続けることってないね。小春さんもこんばんは。まゆみさんもこんばんは。アプリカットさんもこんばんは。爆睡よ今日私、朝からなんかなんだらかんだらバタバタしてて。ほいでゆきえさんもこんばんは。うふふ、そう、あの何、日中は出かけてなんか腰のように納品したりとか、買い物も結構まとめて買い物したりとかして、なんかね最近ね、お出かけして買い物するのもなかなかなまとめ買いをする感じ、買いダメではないけど、まあまあ買い物の回数はなるべく減らすようにしてるんですけど、そしたらね、買い物行って帰ってきたけどなかなかの量よ。そしてご飯作って爆睡食べてから。キイカさん引きこもりだね、ほんとそれよ。あ、ミッペちゃん二十歳か、お酒やめるようになったねって言っとこう。はるなさん、お母さんにマスク作ってもらいました。ワッペンのスズビは明日アイロンでつける予定です。ああ、そうなんや、かわいいな、お母さんにありがとうだね、さすがやわ。ミッペちゃんハッピーバースデーってみどりこさんが言っている。ほらキコさんもミッペちゃんおめでとうございますって言ってるよ。二十歳だね。みんな二十歳。ラブノブさんもこんばんは。楽しみに待っていましたってごめんなさい、今日はねこたつで爆睡してたの。はい、ミコリニス、ミコさんもこんばんは。そうで Wi-Fi、 Wi-Fi 大丈夫や。そう、まゆみさん疲れてるんかな。そうだから寝てたの。起きて、あ、みんなにおはよう言おうと思ってとりあえずライブ配信つけましたわ。何それ。電話感覚やな。ありがとうミコさん、優しいね。はるなさん、おみぺちゃんおめでとうございますって言ってる。母の日に金次郎両家に送りましたよ。だってすごい、うちにも一缶14日に届くのに頼んでて、すごいな、みぺちゃん。お母さんたちに金次郎のプレゼントやって素敵や。
あんたさすがやな、二十歳だけあるわーって言うとこ。 アプリコットさん、明日息子が2ヶ月半ぶりに登校するので。ああ、そうなんや。息子の好きなキャラクター柄でポケット付きマスク作らせていただきましたよって。わあ、明日の学校が楽しみみたいです。そうだろうな、友達に会いたいよね。そっかそっか、学校始まるとこもあるんですね。いや、いいこといいこと。そうか、なんかマスクつけてね、明日はウキウキだろうな。ああ、なるほどな、素敵や。ああ、奥田農園さん来てくれた、こんばんは、お疲れ様。 私9時に、9時前からうとうとよ。で、旦那さんにね、9時になったらね、マスクの販売をね、ポチってせなあかんから、9時になったら教えてなーってなら、コーってこたつで寝てて、9時やでって言われて、あっってなって9時になって、それで販売だけをポチってして、またコーって寝てて、起きたら今よ。 泣いたー。そう、ぬぬさんもこんばんは。 元気。 ニッティング山さん、今日小1の娘と小4の息子が初めてのお裁縫にチャレンジして、おお、それぞれマスク1枚ずつ縫い付けましたよって。すごい。シアー兄弟お揃いマスクやって。すごい、かっこいい。めっちゃ嬉しい。ああ、お兄ちゃんもしてくれたんや、嬉しいな。すごい。みっぺちゃん、皆さんありがとうございます。二十歳とか言うからやめて。だって二十歳二十歳、もうエブリタイム二十歳なのよって。 やっとお酒飲めるようになりますって毎年言うのよ、みっぺちゃん。ディオティアンさん、こんばんは。さ、キコさん、お疲れですよ。もうなんかね、春の眠たさ、春じゃないの、もう。あ、奥田さん、マスク作りなめます。忙しいや、もうゆっくり休みなって。今日の販売の真っ白マスクが全然できてない私が、奥田のお姉さんになんか言っとるよ。はにわさん、はにわさん、こんばんは。質問していいですか？はい、どうぞ。何でもお尋ねくださいね。 よいしょ。はあ、おっさんみたいな咳出たわ。ジマリマリーさん、こんばんは。うん。そっからせーのせー。えみこもこさん、お疲れですね。無理しないでくださいね。やって、いつもありがとうございます。優しい。もう爆睡よ、ほんと。パレットベアさん、私も夕食が爆睡します。お風呂でも、わかる。私なんかしょっぱかったな、こないだ。なんかしょっぱいと思ったら、お風呂で寝てて、ここまでよ、水が。みたいな。危なくない？なんか、寝てたの、お風呂で。そう、三男が、なんか、お母さんって来て、あっって起きたら、お風呂で、ね、半分溺れて寝てたの。やばいよね。そう、ゆきえさん、さっきまでフェルトさんのライブを聞きたくて、娘が起きていましたが、今日はお休みかなって寝てしまいましたが、ゆきえさん、ごめんなさい。あー、ごめん。小4の娘さんやったかな。やだー、ごめん。私もね、私が先に寝てたの、すごくない？娘さんより私が先に寝てたのって言うてる。もう、嘘でも何でもないわ、寝てたの。あー、ごめんなー、待ってくれてたのにーって言っといて、明日。あ、マスミさんもこんばんは。ごめんなさい、来るの遅くなったの。トウさん、春の眠たさやな。そうかな。まだ春で大丈夫。来た、もがまさん。ゴマさん来たよ。なんかゴマさんアイコン変わったな。なんかワンワンのアイコンに変わってるって、デコ姉妹が言っとるよ。カズミンさんもこんばんは。ハニワさん、ポケットを縫い付けるとき、どうしてもうまく縫い付けることができず、どうしたらいいですか？型紙と型紙通り抜いてたらね、ポケットはね、必ずちゃんとくっつくはずなのよ。いい見本がない。なんて言うんかな。ちょっとこれがまだ折れてないけど、ちょっと折れてないけど、ちょっと待って。ちょっと待って、リアルでちょっとポストポケットを一つね、ちょっとざっとそう仕上げるな。ちょっと待ってて、ちょっと待ってて。ごめん。なんじゃこりゃ。何このライブ配信。私のこの頭の横を映しながらの。ちょっとポケットちょっと2つ、ちょっと1回ちょっとポケットだけちょっと仕上げるわ。
ちょっと待ってよ。なんでポケットがうまく合わさらないんだろう。多分な、合わそうと思えばしっかり合わさるはずだけど、合わせ方がやっぱりちょっとずれたまま合わせるともうぐちゃぐちゃになりますわ。もうなんていうので、無理やりそのうまく合わさってないのを合わせてしまうと、もう最後の一周縫いがとてもじゃないけどね、もうぐっちゃぐちゃになりますわ。あのもうずれのずれのずれ祭り、そうずれのずれのずれ祭りがね多分起きてるんじゃないかなと思う。あの縫い合わせ方というよりは縫い合わせるあの合わせ方がちょっとまずいからと思う。そう、そしたらね多分ね何から何まで思ってるのとポケットがね、まあ、この最後の合体作業が一番ね結局のところ重要って思うんで、それが多分うまく いかんということは、そこがうまくいっとらんということは、最後までうまくいかんということであります。よいしょ、ごめん仕上げた、ごめんお待たせ。はい、ポケットね、これポケットで、表布に合わせるのにどっかなんか便利な表布はないか。あ、これにしようか、これせね、これ表布、これポケットね、これ合わせるでしょ。ここのね真ん中のね、この表布も真ん中同士をしっかり合わせる、ここね、しっかり合わせる、ここね、ここを真ん中同士をしっかり合わせる、そこにこのポケットの真ん中をこう合わせるでしょ、こうね合わせたらきっちり合うはずなの。ここがまっすぐ下がねきっちり合うはずなの、こんな風にポケットの下がね、ここがね、この合わせ方がずれてるとダメだわ。こっちもこっちもほら見て、2センチずつここが開いてきっちり合うはずなの、形通り下がね、こうここをきれいに合わせて仮止めをしっかり待ち針で留める、ここがうん、あの縫い付けが重ね方がずれると、うん、微妙かなと思いますよ。どんなかなお互い溺れないように、本当やな、ちょミミちゃん助けに来てくれる、私三男が助けに来てくれたのそう、なんかしょっぱかったわって言っとく、お風呂のお水嫌やな埴輪さん何枚も作ってるんですけどうまくいかないです、なんでやろう。うん、きちんと裁断してきちんとあの説明通りに縫っているとあのきっちり合うはずなんですわ。そうゆっくり真ん中を真ん中を真ん中を3つ合わせると大丈夫かなと思うけど、ハニヤさんどうかな。ウーダックさん、職場で久々に紙マスクしたらゴムが根元からちぎりました、なんで。そっと胸ポケットから布マスク出しました、かっこいいよな、かっこいいな、シャキーンウーダックさんすごいな、布マスク持っててよかったよねー、危ない危ない、お風呂起きたらびっくりするとさ、マジでしょっぱかったの。私さ、三男とか次男とか長男とか旦那さんとかの出汁汁飲んだのかしら、しょっぱかったよねえ、まゆみさん、私も昔夜勤明けでお風呂に入ったらそのまま寝て溺れかけました、危ないよね。私もほんと三男がお母さんって言いに来てくれて危なく生き延びた吹奏楽さんこんばんは、おう、ありがとうございます。あこさんこんばんは、お待ちしていました、ありがとうございます、寝てたの初夏だよね、トムさん、ほんと静岡はだいぶはもう暑いですか、福井も、うん、あったかい、暑い。みこさん、こんばんは、先日初めてマスク縫わせてもらいました。うん、素敵なパターンありがとうございます。やって、こちらこそ、作ってくださってありがとうございます。嬉しい。よかったよかった、気に入ってもらえてよかった。かずみんさん、私もソファーで寝てました。一緒に寝よう。あ、ごめんなさい、アイコン変わってな、なんだろう、私が黄色いからか、私が黄色いから変わって見えるんや、ごめん、私が黄色いからやわ、全然違って見えた、ごめんコマさん、そっかそっか、おでこ元気、私今日もおでこ広いのよ、ほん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 ってごまかしとく、ごめんマスミさん、お風呂は風呂根は気絶って聞いたことあるけれど溺れなくてよかった、ほんとそれもなんかもうしょっぱがってびっくりしたよ。旦那さんの実家の茨城に来てますやって、すごい、茨城なんや、旦那さんの実家都会やな、はあ、
雪江さん、大丈夫ですよ。明日ログで見せますよ。言ってありがとう。小4の娘です。やっぱり 覚えていただいて聞いて光栄です。とんでもないよ。おーい 元気 のぞみさん、こんばんはってきた。ありゃー、今日も元気やな、のぞみさん。こんばんはってなっとるわ。と気絶するよね、本当。父さん気をつける。私、ゆきえさんもこんばんは。 今日はありがとうございます。ごまさん、茨城の義母にも義理の妹にもマスク2枚ずつプレゼントしましたよって。わー、ありがとうございます。そら嬉しいな、私が嬉しい。みゆきさん、こんばんは。ありがとうございます。はるなさん、昨日ミスカカさんフォローしました。あ、ミスカカの話を。そう、ありがとうございます。ミスカカが日本人の人がたくさんフォローしてくれたって、喜んでましたわ。それでね、今日もまた話したんですけどね 元気になってきてた。そう、それでね、頑張るって言ってた。ものづくりのこと、ミスカカのこと。それでね、ストーリーとかね、もっとね、香港のことを紹介した方がいいかななんて言い出して、って、もうぜひぜひって言ったら、日本の人に向けての発信もしたいっていう感じで言ってくれて、いいと思うっていう話をして、でぜひともね、ごめん、ちょっと日本語で書いてくれんかなって言って、投稿とかね、日本語でも書いてもらえるとありがたいなって言ったら、ああ、そうだね、分かったよって言ってくれて、今日早速、日本語でね、ミスカカがね、そう、ストーリー上げてくれたりして、私も楽しかった。香港や、香港の景色やーってなったし、そう、ミスカカもすごくね、喜んでましたわ。ありがとうございます。本当に、もうありがとう、ありがとうって言ってたわ。嬉しいね。ありがとうございます。皆さんのおかげや。みぺちゃん何？流星？今日誕生日プレゼントにすぐ近くの花屋さんで花買ってきてくれました。マジで？ハルマも一緒に。もちろんパンツ履いて。ちっちゃい彼氏や。ちっちゃい彼氏やな。それは嬉しいわ、嬉しい、感動や。あんた、もう私と結婚しようって言っときな。トシさんもお誕生日おめでとうございますって言ってた。あら、固まるの？ゴマさん、大丈夫？ハニワさん、もうちょっと頑張ってみますねって。ハニワさん、困ったら私にまた DM してくださいね。私、いくらでも力になりますね。遠慮なく、またお尋ねくださいね。そう。コマさん、ペルトさんお誕生日だったのですか？ミッペちゃんがお誕生日だったんだよ。そう。マリマリさん、新潟の母と福島の母にプレゼントしましたよって。わー、すごい。新潟と福島って、こっち日本海側と太平洋側みたいな感じやなって、どうでもいい話。 顎まで入って本当に喜んでもらいましたって。嬉しい。病気の友達にも喜んでもらいましたよって。ペルトさんに感謝です。ありがとうございますって言ってくれた。嬉しい。私こそありがとうございます。ミスカカさんのポーチ欲しいと思った柄のかも買いました。あ、エミさんお買い上げありがとうございます。ポーチを2つと巾着を1つ買いましたよって。わー、たくさんお買い上げありがとうございます。そう、それも言わなきゃ。今日ね、ミスカカのポーチと巾着をお昼過ぎにね、販売をさせていただいたんですが、ありがたいことにね、すごいたくさんの方にまたお買い上げいただいて、私それもまたね、速報でミスカカに報告したの。ミスカカすごいよって言って、そしたらミスカカがもうわーってなって、そう、ありがとう、ありがとうって言ってくれました。もう皆さんこそ、本当、私が本当にありがとうですわ。嬉しい。はあ、ありがたや。もう皆さんのお気持ちに感謝です。香港からもありがとうって私が伝えておく。ありがとうございます。はあ、ゆみさんもありがとう。本当にすみません。ありがとうございます。ウダックさん、ふむふむ、きっちり合わせる復習大事。嬉しい。そう、マスミさんが流星君と春馬君優しいって言ってた。男の子っていいね、こういうちっちゃい彼氏。じゃあ、ごまさんが風呂場では起きててって言ってる。そうなん、ちょっと起こしに来て っていうとこ。あ、カカさん、こんばんは。ありがとう、今日よかったね。この It's time to say hello はミスカカだよ。ケロケロさん。
私はもうお眠でさ、私も眠いっていうか寝てた。ね、眠ね、眠たいよって、ほんと。あこさん、フェルトさんが今しているマスクは100%ですが、うん、顔が大きいので今度は110%ぐらいにしようかと思うのですが、ドキドキ。あ、私これ100%で洗濯してちょっと縮んだのをつけてますわ。そう、このすごい目の際まで来てるけど、ここの 1.5 センチ下ぐらいにノードワイヤーが来てるのでぴったりサイズ。うん、顔にぴったり。そう、110ぐらいもありかもね。なんかちょっと縮むしね。うん、ぜひともぴったりサイズで行きましょう。めっちゃフィットするとやっぱり気持ちがいい。ちょっと小さいかななんて思うと本当にめっちゃ小さいですよ。私95%なんてむっちゃちっちゃく感じますからね。そう、よかったらね、あこさんもね、マイぴったりサイズ見つけてくださいね。のぞみさん、私も経験ありです。何がよ、寝たやつか。疲れすぎたら苦しくないですよね。そう、のぞみさんも疲れとんな。頼むで、のぞみさん元気でおってや。豆腐さん、静岡なかなか暑いです。特に私の部屋は日当たり良くて半袖着て、他の部屋行くとちょっと肌寒くて、割れ、わかる。私もだから今日半袖でこう過ごしてるんですけど、二の腕さらしてね。 でもなんか寒いけど、でももう半袖でいいかなっていう感じね。そうそう、みこさん、みこメイドさん、たくさん塗って委託先に納品できたらなと思ってます。あ、ぜひとも、うん、必要な人に届けていただけたらと思いますんで、お願いしますね。かずみんさん、今日会社の人が布を持ってきました。うん、あ、作ってくれるって。あー、すごい、作るやな。あ、作るやな。布持ってきてくれたの嬉しいね。いやん、かずみんさん頑張れ。 作れって言っとく。 久しぶりに出た。あ、みこさん、昨日のインスタライブの後、ミスカカさんにフォローしましたのメッセージ送ったら返事もらいましたよ。だって、うわ、嬉しい。日本語やったでしょ。ミスカカは日本語ペラペラなのよ。あきみずたまさん、こんばんは。ありがとうございます。うん、ペペメルシーさん、お友達から知り合いのお父さんが入院中でマスクがないと面会に行けないから、マスクを作ってと言われて5個作ってあげますよって、すごい。ペペメルシーさん、ありがとうございます。あー、そっかそっか、お見舞いに行くのもそうだね。そっかそっか。カカさんがみんなありがとうございますって言ってるわ。ゴマさん、ポケット付きマスク喜んでもらいました。ありがとうございますって、こちらこそです。ありがとうございます。トシさんがストーリー見ましたって言ってる。嬉しい嬉しい。香港版プディング作ってましたねって。あんたらすごい詳しいな。すごいな、私よりいろいろ知ってるよ。まゆみさんも、やだもんさんも、ミスカカさんのストーリー見てくださってありがとうございます。みゆきさんもや、嬉しい。豆腐さん、ミスカカさん、日本語書いてあって読めるってなりましたね。漢字難しくて調べられないのあったので助かりますやって。そうそうそう。私、広東語は丸々読めないのよって言っとく。トシさん、おいしそうやったねやって、みんなが見てくれた。あ、ゆきえさんもフォローしてくださってありがとうございます。日本語たまにつけてもらえると嬉しいね。ミスカカも多分これからはしてくれると思う。私がお願いしたから。だって私も読めないのよ。 ねえ、ゴマさん、私も香港大好き。2回旅行に行きましたよ。だって、あ、素敵や。いいね。そうそう。鶴が暑いのかな。鶴が暑いかな。私バカみたいにもう半袖だよ。え、まだ半袖じゃない？私やらかしてる？でもなんか今日みんなロンティーだったな。私がアホなのかな。私がアホなの。はにわさん、まだ作るので、また質問させてもらいます。ありがとうございます。で、ぜひともお気軽にどうぞ。ごまさん、固まった時は1回で、退出するとまた動くので出たり入ったりするかもしれません。オッケー。みんな話聞いてる。 ビビンティマヤさん、はじめまして、コメントありがとうございます。ちょうど今、フェルトさんのマスクを縫い終わったところです。職場に寄付させていただきますよって。おー、ありがとうございます。いやー、嬉しい。優しいね、職場に寄付だよ。ありがとうございます。素敵やー。職場の人もきっと喜ぶね。ありがとうございます。春菜さん、昨日、ミスカカさんに初めましてってメッセージ送ったら、メッセージありがとうございます、返事くれましたよ。あ、そうなんや、よかったね。やっぱ日本語できるから親しみやすいね。ムムのさ、私もコラボの一つ購入させていただきました。え、ありがとうございます。ムムのさん誰やって、私分かってないよ。ありが
とうございます。ムムノンさん、すげえ、ありがとうございます。なんかドキドキする。ムムノンさんに送るの緊張よ。ありがとうございます、嬉しい。ムムノンさん、ありがとう。みゆきさん、欲しいポーチの柄がなくて断念しました。ごめんなさいね。なんかそういう方もいらっしゃった。結構、次の入荷いつですか、次の入荷いつですかって、ありがたいことに。そうそう。ね、今ミスカがまたね、作ってに、あの香港から送ってくれるんでね、ゆっくり待ってくださいね。ミスカカさんのストーリーにメッセージを送ったら、ミスカカさんが日本語で返事をくれて嬉しかったです。元気になってきてよかったですね。そう、ほんとほんと。トシさん、どれ買ったの、私3時だと思わなくて出遅れた、ごめんトシさん。今日は3時に販売しちゃったの。 AR ハンドメイドさん、こんばんは。フェルトさんの考案のこのマスク、インナーマスクと名前を変えてメルカリで販売されてました。販売したいのはわかるけど、なんかショックだったんですが、考えすぎかな。私もそれはちょっとショックだな。それはちょっとショックだな。だってこれインナーマスクじゃないよって思うけどな。その人にとってはこれはインナーマスクに見えるのかしら。そうなんや、なんだろうな、そういう感じなんかな。でもなんか私にはどうする権限もないのかな。そう、そっか、インナーマスクっていうので販売したらありなの。でもこれはインナーマスクなのっていう私からの質問ね。そう、私さ、メルカリってマスク出品できるんかな。違うよね、多分ね。ラクマもまだダメな気がするよって思うけどな。みゆきさん、そっか、3時から販売してたんですね。売れちゃったのかな。売れちゃった、ごめんなさいね。そう、あんまりね、がっかりさせたくなくて、売り切れたものはどんどんもう削除し、削除が非公開にしていってるんです。そう、全部ソールドアウトがあまりに多いと、ってなるかなと思って、ごめんなさいね。セブンカラーさん、セブンカラーローズさん、こんばんは。コメント久しぶりにもらった、嬉しい。今日1センチ大きめで作ってみたら、その方にはぴったりみたいですよって。あ、そっかそっか、そういうのもあるかな。嬉しい嬉しい。 AR ハンドメイドさん、まだ出品できないです。インナーマスクなら OK らしいです。そうなんや、なんか悲しかったです。そうなんや。でも私、インナーマスクって言われるのはどうなんかなって思ったよ。コマさん、ミスカカさん、無言フォローしてしまいました。全然大丈夫よ。あの、海外の方は無言フォローは全然気にしなくていいよ。大丈夫、大丈夫。大野は毎晩涼しいな。そうだな。ちょっと肌寒いな、多分。駿河もどうかな。半袖半ズボンなうですよ。暑いやって、みっぺちゃんいいな。暑い、そっかそっか。私半ズボンはまだ無理だ。上だけ半袖なの。黒文字さんや、今日マスクを販売していたら、リピーターのお客様が新規のお客様にポケットの説明をしてくれましたやって、嬉しいね。それ嬉しいね。もう自分のものにしてくれたんだね。なんかそれはね、きっと黒文字さんの説明が上手だったってことだと思いますよ。ありがとうございます。まゆみさん、今日布の裁断してたら、娘が私もやってみたいというので、好きな柄を選ばせて2人でチョキチョキ今釣りでした。明日2人で縫いますよって。娘は手縫いで頑張るって言ってましたって。まゆみさんの娘ちゃん頑張れ、嬉しい。私が嬉しいわ。いやー、頑張れ、手縫いでもできるね。応援しとこ。ちょっとベルさん、私も買いました。マジで、いや、ありがとうございます。てか私、誰が誰だか分かってない。かけちょこさん、香港の外食文化がとても羨ましいです。私もすごくそうなの。そう、としさ、ほんと毎食外食がいい。ほんとそれ、あの、ほんと香港の女子はね、あの、お料理全然できなくても全然ありよ。てか、むしろそんな人ばっ、そういう人ばっかりなんで、全然珍しくない。お料理全然できなくて OK。 3食外食、そう。なんかね、朝ごはん専門じゃないけど、朝ごはん屋さんがね、結構充実してるんですわ。朝からね、こうベーカリーが早く開いてるのはもちろんですけど、あのね、私朝からね、インスタントラーメンみたいなのを食べたよ、朝から。なんか、あのね、インスタントラーメンが出てくるの、出来上がった、こう普通に。朝から結構ボリューミー、それになんかお肉とか、 なんか野菜とか乗ってたりして、普通にそれがモーニングやの。
楽よ、朝ごはんから外食最高。ブラックさん、うんにゃ、の、い、ノットインナーマスク、ポケットつけマスクですよね、プンスか。うん、そうだね。でもそれをさ、私が一括して禁止とかやめてくださいって言えないとこもあるのかな。その人のここ？その人のここ？それを私がもし見た時にどう思うのかなっていうのはもうないの、ないんだろうね。で、それを見て、インナーマスクじゃないのも分かっている感じで売れていくのかな。なんかそういう風になっていくのかな。そういう、でもまあ知らないで売ってる人もいるのかな。どうなのかな。私もちょっとよくわからないな。ね、ふだっくさん。えみさん、私は3時前から待ってて、ありがとうございます。すぐにやりました。青のマリメッコ風みたいなのと、あとは柄がじゃうまく説明できないけど、淡い黄色っぽいようなのポーチと巾着のね、それで買いましたよって。ありがとうございます、えみさんは。待っててくれたんや、ありがとうございます。嬉しい。メルカリとかマスクでは販売できないから、あえてインナーマスクで販売してると思う。なんでそこまでしてメルカリで売るんかな。なんでなんだろう。他で売れるのにね。違う、メルカリがいいのかな。で、メルカリさんがそれで良しとしてるならいいのかなっていう感じ。私は何とも言えないですけどね。豆腐さん、香港美味しそうなイメージ強いですね。なるほどな。中国食が強いっていう感じかな。チャレンジなメニューももちろんありますよ。そうそう。私はなんかありがたいことにいろんなご飯屋さんに連れてってもらいましたわ。そうそうそう。マスミさん、むしろインナーマスクって何？疎い。ヘルトさんのマスクはどう見てもポケットつきマスクだ。そうだな。インナーマスクの定義がわからないですよね。ティガールさん。そうだね。困った、困った。駒倉千代子。駒倉千代子誰？みゆきさん。縁がなかったと次は楽しみにします。ごめんなさいね。神戸は2、3日前から半袖ですよ。やったー、やったー。えいえいおー。私もこの二の腕を晒してるのよ。そう。かけちょこさん。私も無言フォローしちゃったら全然 OK。日本語で書いてもわからないかなと勝手に思いました。でも別に無言フォローでもいいですよ。でもね、日本語ベラベラ喋れるの。私、ペラペラの日本語でミスカパと話してるのよ。としさん、インナーマスクってなんだろう。なんだろうね。エアルハンドメイドさん、インナーマスクって名前変えたらメルカリでも消去されないらしいんです。そうなんや。ゴム通さずに何枚も販売されてました。ゴム通さないの？形もポケットもペルトさんのでした。インナーマスクじゃないのにインナーマスクって名前付けられてるんですよ。そうなんや。これはペルトさんのマスクはインナーマスクじゃないです。なるほどな。どういう感じなんやろ。でもなんかその人にとったらこれはインナーマスクって思う感じなのかな。まゆみさん、言われた通りに縫いしろだけ書いてあげて見守ります。上手にできたら友達に作ってあげたいと言ってるので応援します。褒めろ褒めろ、とにかく褒める、褒める褒める、もう褒める褒める。やろうと思ってる時点でもう私の中で100点満点だわ。本当に褒める、すごいよ。褒めて褒めて、ぜひとも、ぜひとも完成。できるできる。そういいな。なんか娘と縫い物っていいね。ナオミさんもこんばんは。ありがとうございます。みっぺちゃん、まゆみさん、娘さん、絶対素敵なマスクできます。完成見たみたいです。本当やな。流星も頑張ったもんな。かけちこさん、香港の女になりたい。なりたい、私も。在宅勤務の夫と息子、すっかり飯炊きババアになってしまいました。マスク作りに没頭したいわ。わかる、かけちこさん。飯炊きババア。飯炊きババアってウケる。 でもなんかいいな。私、旦那さんが家にいて仕事してるって私いいなって思ったけどな。うちも一瞬だけテレワークになったんで、主人が一日中家で仕事してましたわ。なんかでも家族5人でずっと一緒にいるの私結構嬉しかったけどな。 でもね、今週から主人がね、テレワークじゃないとこにお仕事になっちゃったのね。なんか仕方ないけどね。飯炊きババアかウケるな。飯炊きババアっていう言葉がちょっとヒットやった。かけちゃこさん、頑張ろう。頑張ろうっていうか、私大して頑張ってなくてサボりまくりでごめんなさいだけど、かけちゃこさん多分一生懸命ご飯頑張って作ってるんだわ。ねえ、
ますよ。AR サンドウェルさん、私はちょっと許せないというか悲しかった。そうだね、私はもうちょっと悲しいかな。悲しいんかな。なんかね、すごいたくさんの人が作ってくださってる、いるのが事実なんで、本当ね、その中で全ての方の全てを私がちゃんととかはできない。そう、で、そんな中でね、アップベルトのポケット付きマスク、これを自分の作品として自分のものにしていってくださってるのは嬉しい。けど、その販売方法に関してはね、どうなんだろうな、グレーだなって私は正直思う。違法な販売の仕方はやめてくださいねっていうのは私は型紙の説明書に書いてあるので、その違法な販売だけはご遠慮くださいを聞いていただきたいんですが、そのインナーマスクっていうことによってグレーにしちゃう感じでいけちゃってる感じなのが、どうなんでしょうね。そこはなんかメルカリさんの判断に任せようかな。なんか私はやったー、いつもっとメルカリで売っていってくださいとは全然言わないが私の答え。でもその人の判断、その人のここが、その人のここがそうしようと思ったんだねって思った。エアロハンドメイドさん優しいね。なんかエアロハンドメイドさんはすごくね、すごくここがね、私と同じなの。てか私のここにすごい寄り添ってくれてる、ずっとね。そうでしょ。だからね、だからそうやって思ってくれるんだよ。だからそのエアロハンドメイドさんの気持ち、私嬉しいな。私が一人で抱えないといけない気持ちだったりとか、誰にも言わずに、うーんってならないといけない気持ちとかをね、先々こうやって組んでくれて、思ってくださる、そのエアロハンドメイドさんの、このここが私は嬉しいよ。ありがとう。みっぺちゃん、コロナ就職したら、ペルト香港ツアーとかしたいです。行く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 。みっぺちゃん、パスポート、取りな取りな、流星と春馬のものをね、 子供も連れて行くぞ。 香港行ける行けるって、なんか3日間に帰りまくって私が言っちゃうけど、私もなんか香港ツアーっていうかね、年末に仕事で、お仕事で行かせていただいた時、もう割とガチの仕事だったんで、全然観光も何もしてないの。そうなんでね、今度はもうちょっとゆっくり行きたいな。っていうか私ね、ミスカカに会いたい。 純粋にミスカカに会いたいの。だからもうコロナじゃなかったらね、一昨日ミスカカが泣いてる時点で私ね、パスポート握ってね、もう行くとこだったわ香港。だって飛行機乗って4時間で着くから。ほんな、全然遠くないのよ、関空まで行って。だってもう直でさ、電車もあるし、関空まで行くじゃん。ほんだらさ、関空で、にゃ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 って搭乗手続きして、ほんで飛行機に乗ったら4時間でも香港に直で着くの。すぐよ、香港なんてね、すぐなのよ、簡単なの。だからね、本当にコロナじゃなかったら、私、ミスカが泣いてたら、私、香港行かんねって、全然行くよ。そんぐらいね、私とミスカカはね、仲良しなの。 そう、そんな感じ。豆腐さん、チャレンジャー食食べてみます。楽しく外食できる世界に早く帰ってきてほしいですね。そう、豆腐さん、私カエルの肉食べたけどうまかったよ。ゆきどるさん、こんばんは。今日ありがとうございます。お疲れ様、大好き。 ゆきどるさんも大好き。豆腐さん、私もパスポートで持ってないです。もう1週間でできるよ、もう秒だわ。パスポート作ろうと思ったらすぐできるの。都会に行ったらもっと早くできる、1週間もかからないわ。そう、パスポートね、私も持って、切れてたの、ずっとね、子育てしてたから作り直したけど、今ってパスポートちょろいね、ちゃちゃっとできるね、お金かかるけど。もう行こうと思ったら行く時だわ、すぐできるよ。 行くぞ。こちらこそ、ゆきさん、ありがとうございます。嬉しい、嬉しい、大好きよ。そう、ゆきえさん、今日 YouTube に最初のライブ見ました。ペルトさんのこのマスクに対する思いが強く伝わってきました。私ももっとペルトさんのマスクみんなに使ってもらえるよう頑張りますね、だって。最初の YouTube ってやばい、ちょっと恥ずかしい、私泣いてたでしょ。いやー、でも嬉しいかも、めっちゃ嬉しいかもしれない。なんかね、初めから付き合ってくださってる人たちはもちろん、まだこうやって付き合ってくださってたりするけど、なんか最近ね、過去のね、インスタもなんかちょっと再生回数がちょっと増えてる気がする。なんか同じように最初から見てみようって思ってくださってる方が他にもいらっしゃるのかもしれない。
ありがとうございます。最初とかね、もうね、人数がとにかく少なかったんですわ。もう本当に毎日見てくださる方が20人いるかいないかっていう中で、私一生懸命ベラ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 喋ってて、そう、こんなにたくさんコメントが追いつかないぐらいいただけない時から始まってるので、ひたすら私の思いとか考えをずっと話してる。でもね、最初はね、まずこのポケット付きマスクっていうところが、は？っていうところからの始まりだったんですよ。本当に世の中にはそのポケットなしのノーフィルターのマスクがもうブワーって販売されている中で、私だけがポツンとこれを広めてくださいっていうところからのスタートだったんで、誰もこういうマスクをどうぞどうぞって言ってる人がいなかった。そこにね、私が突っ込んでいかなきゃいけない、私が賛同していただきたいと思った。それをね、本当に毎日毎日、インスタでお伝えさせていただいて、付き合っていただいてたの、いろんな方にもう毎日毎日ね。そう、私ね、本当にね、これをみんなに伝えるのはなかなかな馬力でしたわ。で、なんか口調がきつい時もあったね。そうそう、すごい言葉遣いが悪くて反省会見を開いた時もあったのよ。いや、でも最初から私これだけはブレてないの。トシさんもきっとってなってくれると思うけど、最初からこれはブレてない。もう入れて使う。そう、最初からこれをみんなで作って、みんなでバーって広げる。そのために私はどう思って、どういうふうにしてきたか、全部をね、最初こそ丁寧に説明してたね。どういう思いだったか。そうそう、泣いたりしながら実践してたね。恥ずかしい。ゆきさん、ありがとう。ゆきえさんか。ありがとう。ふだっくさん、明日の朝ラーメン食うたろ。出たー。もう気分は香港よ。としさん、私も腹立つ。でもやってることって自分に返ってくるから、私たちは自分にできることを頑張ろう。そう、そうなの。だから私もね、その人に直接、何もしない。そういう感じなんだなっていうことだけ。でも、まあ、良かれと思って悪気なくしてるところもあるんじゃないかと思っているので、あとはもうメルカリさんとか、そういう、ね、他のそのサイト、なんかそうアプリ会社の人たちにの判断にお任せしようかな。きっと、分かってくださると思うんでね。そう思う。あ、ごめんなさい、春菜さん、お休み、ありがとう、遅かったね。コマさん、フェルトさんのマスクをプレゼントするときは必ずフェルトさんのマスクの説明の用紙を同封していますよ。ゴマさん、ありがとう。いや、伝わって嬉しい。エミさん、インナーマスクなんて本当に腹立ちますね。私はあまり腹立てないことにした。そう、なんかゴマさん、そう、ちょっともやもやしますねって言うけど、そうかもしれないけどね、私はね、良かれと思って販売して広げようと思ってくださってるんだったら、もうその人の判断と、そう、例えばメルカリならメルカリの判断にお任せしますわ。私を傷つけようと思ってしてるわけではないと私は思ってるの。だからね、気持ちはこのマスクがいいと思って作って販売してる。その気持ちだけはね、ありがとうとは思ってるんでね。そうそう。そういうふうな受け止め方を私はすることにしましたよ。ちゃやなごさん、香港行きたいですって言ったら行くよ。行くよ。そうそう。ゆきどるさんもね、ありがとう、心配してくれてね。AR ハンドメイドさんがフェルトさんの言葉に私は救われます。フェルトさんも、あたしさんもありがとうございます。あなたの言葉に私が救われてるよ。AR ハンドメイドさん、いつもありがとうね。もう AR ハンドメイドさん、いつもね、私のここにすごく寄り添ってくださってるのよ。その気持ちが嬉しい。ありがとう。そう、久市くんさん、こんにちは。コメントありがとうございます。かけちゃこさん、飯炊きババアとマスク作りババアの両方頑張ります。両立頑張ります。 いい、飯炊きババア頑張ってるだけすごい。私ただのマスク作りババアだよ。ウケる。ゆきだるさんが、私も大好きって言ってくれた。もうチューするから気をつけろ。ごまさん、お風呂入りなさいって言われた。おお、入って入って、また明日会えて。じゃんけん何？グーチョキパー。あんたまさきさんみたいなことやっとるぞ。ありがとう。としさん、いつもベルトさんの言葉そのまま伝えてくれているもんね。ベルカリよりいっぱい私たちが正しいことを広めよう。そうそう。
倉森さん、今年の夏初めて海外に旅行しようとパスポート取りました。お、いつでも行けるよ香港。いつまでも行こう。私ももうコンビニ感覚で行くぞ。香港は近いって思ったよ。ゆきさん、今日はヘコヘコやったから元気出ましたよって。私も、お疲れ様。でも絶対ヘトヘトになるよ。ゆきさんは頑張ってる頑張ってる、私応援してるんだよ。大変だと思うわ。大変なお仕事してると思う。だけど本当応援してるんでね。ごめんなさいね、私とかね、今までね寝てたのよ。ほってこたつでごめん、本当にごめん。ごめん、頭が上げられんわ、ごめんな。恥ずかしい。キティガチャガチャさんもありがとう。トーフさん、私にはポケットつきマスクは悩んでたところが解決されて、これなら布マスクでも安心だって思いました。本当にありがとうございますって言ってくれた。トーフさん嬉しい。私もそうなの。なんか命に関わることだからでしょ。きっとトーフさんは誠実なんだと思うな。そうそう。ケロケロさん、ペルトさんの思いはチームペルトの皆さんにはしっかり伝わってますよって言ってくれた。チームペルト嬉しいな。ありがとう。そう、ベベメルシさん、すごく普及しましたよね、ペルトさんのマスク。ペルトさんの情熱が伝わり、私も広めたいと思いましたよって言ってくれた。ありがとう、嬉しい。なんか、これをいいなって思ってもらえた、これは私本当に嬉しいですわ。もう最初なんてね、はぁっていう感じよ。私一生懸命これがね、入れて使う、香港から習ったんですっていうの、何このババア喋ってるのっていう感じよ。そう、そこからの始まり、それがこうやってやーって皆さんに賛同していただいたおかげで、そうこうなってるんだと思うんでね、ありがとうございます。竹チョコさん、コロナは憎いけどペルトさんとお知り合いになれたことに感謝です。うん、私もそう思う。私あのラッキーと思ってるよ。本当こんなにご縁がたくさん結ばれた。こんなのね、あのコロナがなくて全国いくら私がぐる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 販売で回ってても、こういうつながりは絶対できなかった。だからね、私全然コロナはあの不幸だと思ってない。こういうことも起きるわって思ってる。台風が来た、地震が起きた、火事が起きた、火山が噴火したね、集中豪雨が起きた、コロナが来た、そういうこと全部乗り越えていくの、みんなでねって思っているよ。いいこと、いいこと、全部プラスに考えよ。そう、まあ、すみさん、反省会見、そう、謝罪会見したの、何度も。ぶれない思いが今の輪をつなげてくれるんですよ。そして、フェルトさんの人柄ね、そうかな。でも、本当、ありのまま、このまま、ごめんなさいと思うときはね、私、いつもすぐ謝るんですわ。それじゃないと、私のここが濁るの。それがね、自分にとってね、あのね、しんどくなるの、あとあとね。だから、ありがとうとごめんなさいはね、思ったときにちゃんと言うようにしてるんですわ。そうじゃないと、ここがしんどくなったらね、こんな毎日これはできないですよ。私の中ではね。なんで、ほんといつも、いつでもありがとうとごめんなさいは、その時その時に。おかげでみんなにありのまま大公開よ。みつきさん、あー、こんばんは、いらっしゃいませ。そうそう、ゆきドールさんがやっぱり素敵って、あなたの方が素敵って言っとく。完全にそうだわ。みっぺちゃん、私もコロナのせいでいろいろ不便だったりイライラしたりしますが、ペルトさんや皆さんに会えたとことがせめてまだ救いです。うんうん、イライラしない、しょうがない。うん、あのもうみんながうまくいってないときにうまくいってない話は私はしない。そうでしょ、みんながうまくいってないんだからよかった。だって自分だけがうまくいってなかったらすごいしんどいよ。そう思いませんか。私はみんながうまくいってないから、そんな中でもみんなで仲良くうまくいくように頑張ろうっていう方になりたいな。そうそう、多くの応援さん、ペルトさんの前向きな考え素敵です。そうかな、なんか何でも目の前で起きる物事は私は自分の受け取り方次第だと思っているところはありますよ。その受け取り方が悪いとイライラする、腹が立つ、ムカつくで、なんか言ってやりたくなるとか、物に当たりたくなるじゃないけど、ずっと自分の中で消化しきれない、ここが濁るの。そしたらね、ずっとそれが残るの、ここにね、いろんなことが私の目の前に起きてきますわ。このマスクのことだけでもね、すごいたくさんのことが私にこう降りかかってきて、すごい私のところをいっぱい通り過ぎて通り過ぎて行った先のその先のことがどうなってるのかとか、もうわけわからなくなってるとこもいっぱいある。そんな中でね、そういういろんなことが自分に巻き起こる、これはね、全部私が受け取り方を間違うと、もう私はすごいパンクしますよ。けど一つ一つの、受け取り方をなるべくね、自分のいいように解釈していい受け取り方をし続けると、どんなにたくさんいろんなことがあってもプラスもマイナスもね、全部プラスで受け取れる、
そういう風にするとね、自分が楽ですわって私は思いますよ。なんでいちいち腹を立てたり、いちいちイラついたりしてる方が疲れる。それをしてると自分が濁ると、本当に他のいいことすら疲れるようになってくる、せっかくなのにね。なんで私にもいろんなことは起きてるよ。起きてるけど、自分の受け止め方が悪いって私はすぐ思う。違う受け止め方をしよう。こういう受け止め方をしたら楽かな、こういう受け止め方をしたら自分がイライラしないかなって、自分の解釈をね、変える。それを自分を楽にする方法かなって思っていますよ。そう、何でも来い。おかげで逆境には強いのよ。そう。そう。まあ、なんか来た。前、みゆぬすろずやた。みゆぬすろずた。ハロー。まゆぬすろずた。何人や。ちょっとしゃべっとくわ。よっくらせーなせー。あーっと。孔明さんが何か言っとる、新しいことを始めて続けているベルトさんはすごいと思います。尊敬します。出会えて本当によかった。そんなことないよ、バカだよ。知ってるでしょ。 今日の日付も間違った。 でもね、なんか頑固なのよ。これはまさきさんがって言うけど、頑固。自分がこうと思ったことはね、もう本当にてこでも動かなくて突き通すの、すごい頑固なの。 そう、特にね、これポケットにフィルターを入れて使う、この文化がね、浸透してない日本には、マスク不足で布マスクがバーッと流通し始めるときに、これをね、入れて使うをね、どうしても私は押したかった。それは命に関わることだから。これだけはね、本当にね、一人だろうが戦うよって思いながら頑張ったら、すぐにね、いろんな人が賛同してくださった。これは私にとってすごくラッキー、すごく感謝。でも、今も孔明さんだってそうじゃん。いつもいつも来てくださって、いつもいつも支えてくださる。これは私にとって本当に幸運で、本当に感謝だよー。みっぺちゃんがそうめんババアって言っとるわ。わかる。私、そうめんラーメンパスタババアだわ。 これはルーティンすんの。うどんも時々来るよって。そう、コンビニ感覚香港。そうだよ、豆腐さん。香港近いよ。美月さん、今来たところで分からんけど、ベルトさん大好き。私も大好き。私、美月さん大好きよ。なんか好きだな。最初の印象から好きかな、私は。出会えてよかったね、私たち。キティさん、マスク作って。田舎の両親に送りました。喜んでもらいましたよって。うわ、ありがとう。お父さん、お母さん、使ってー。フィルター入れてよー。 かげちゃこさん、こたつ。そうよ、私こたつはね、もう年間のね、8割9割こたつがあるの。私こたつがないと生きていけないのよ。みどりこさん、お友達に、お友達とお孫ちゃんとベルトさんのマスク作って渡したら気に入ってもらいましたよ。だって、ありがとう。みどりこさんも大好き。ちょっと待って、私これ何時から始めた？やばいな。私は昨日と今日カレーババア。カレーババア OK。半袖着てこたつ。そうよ、としさん。幸せルーティーンだね、これは。エミさん、ペルトさん、本当に素敵な人、とんでもない。ペルトさん、いつもより目がバッチリしてませんか？そうなの。今日はちょっとお化粧してるの。ちょっとお出かけしたからね。そうなのよ。整形したいわって言っとく。画面がモザイク。ありがとう。雪通るさん、ウケた。ミーハンドメイドシャムさん、ペルトさん、ありがとうっていう言葉が大好き。そう？でも本当に思ってるよ。ありがとう。本当に本当にありがとうございます。 そのコメントも嬉しいな。何でも言ってくださいね。としさん、今委託先でもすごい人気なんです。よっしゃ、やるじゃん。問い合わせてくれる人もたくさんいて。よっしゃ、作れ作れ。としさん、あんたにはもうな、遠慮ないぞ。私はな、作れ作れ、もっと作れお前って言っとく。でも今日のクマさんのマスクは可愛かった。えいこさん、同感です。ありがとうございます。ベルトさんの笑顔で救われる。だって、いやいや、私はそのコメントで救われますよ。ありがとう。奥農園さん、前に型紙をあげたお客さんが昨日トマトを買いに来てくださった時、ベルトさんのポケット付きマスクを作ってつけてきてくださいました。って、わあ、嬉しい。見てすぐに分かりました。いやー、嬉しい。奥農園さんが頑張って岡山で広めてくれとるよ。やったー。なんかね、奥田農園さんの直売所でマスクを置いて売っていいんだけどね、皆さんの普通のノーマルマスクは売れ残ってる中、ベルトのこのポケット付きマスクをの奥農園さんが持ってきたやつだけはね、常に完売なんだって。来たね、来てるね。これね、あれチャンスだよっていうのはこれだよ、奥田農園さん。わかる？カチャが始まってる、岡山でも。嬉しい、ありがとう。みんな岡山応援だ。さよなごさん、私はマスク作り始めて。
すぐにベルトさんに出会えたのが本当に幸せですよ。ああ、本当か。自信持ってみんなに押し付けマスクしてますよ。嬉しい。私もそう言ってもらえて自信がつきますよ。ミコさん、私も挨拶ありがとう。ごめんなさいが言える人になって息子と散々言ってきました。そうだね。これだ、大事。みゆきさん、職場でマスク着用が義務付けられた、配布された、使い捨てマスクしてたら肌荒れが、ベルトさんの布、マスクの快適さを痛感しました。やって嬉しい。派手なのばかり買っちゃったので、また頑張って作らなきゃ。だって、あ、嬉しい。地味なのもいるな。みゆきさん、ありがとうございます。タオさん、全然話が違いますが、ハクビシン屋根を歩いていきました。え、夜中に変な音をさせるとハクビシンと目が合って怖いんです。あれ、ベルトさんのライブ片手で見てきました。え、静岡ってハクビシンが屋根歩く感じすごいね。え、トシさんも去年ハクビシンいた、すごい音するよね。え、あんたらなんか異次元よ。うちはハクビシン来ないよって言っとく。 楽しそうやな。キャットラブさん、こんばんは。ハクビシン見てみたい。私も見てみたい。かけちょこさん、そうそう、奥の園さん、一緒に頑張ろうね。ベルトさんの考え方見習わなきゃとか言ってくれた。そんなことないよ。豆腐さん、意外と身軽じゃなさそうな音しますよね。そうなん？昨日柿の木切ってたら来なくなったのに、また通り、なんなんそのハクビシントーク。へえ、はあ、なあやさん、私もあるだけいいって思って作ってたマスクだけど、ベルトさんのマスクを知れてよかった。あっ、つけて予防になるマスク、えらい、すごい、本当にありがとう。もっと広めたいなって、あるな。花屋さん、ありがとうございます。花屋さん、ボックスさん、嬉しい。ぜひとも大切な人に届けてください。すごい、ハクビシンにとったらすごい音するんやな。ますみさん、ベルトさんの考え方とても参考になります。私はまだまだだな。前向きに考えられる人間になる。とんでもない。ますみさんこそ元気やわ。私、ますみさんにすごいプラスをもらってるよ。私、似顔絵からそうだし、刺繍もそう。そうでしょ？ハミパン？全部ますみさんはね、私の上を行っているっていつも思ってますよ。ありがとう。 そうそう、ベルトさんの考え方救われまして、豆腐さんも言ってくれた。そうなんかな、ちょっとアホなのよ、知ってると思うけどね。 緑子さん、麺類のルーティーン、今日は焼きそばもあるわ。うちも焼きそばもある。あ、ナイトクイーンインフィニティさんも、ありがとうございます。セブンカラーさん、翻訳を変える、ぐさ、翻訳、ん？解釈を変える、ぐさっと刺さりました。どういうこと？いろいろあるけど、ベルトさんのライブ見てると元気もらってます。ありがとうございます。ぐさっと刺さった、ごめんだ。なんじゃ、なんか嫌な思いさせたらごめんだよ。でも、しんどい時はあるんだよ、私にもね。でもそれを楽にするのは、相手に攻撃してとか、相手をどうこうしてどうこうしようとするよりは、自分を変えた方が楽なの、早いしね、って思うようにしてるんですよ。ごめんなさいね、なんかきつかったらごめんね。 そう、熊さんマスク可愛かったな、ケラケラさん。私、これライブ終わりそう。緑子さんが、私のペルトさん、すっげねんって言ってくれた。キャットラブさんが、元気もらってますって言ってくれた。とんでもない。ちょっと待って、コメントをちょっとバーっと飛ばすぞ。まゆみさん、私もペルトさんと出会えて毎日楽しいですよ。娘曰く、マスク作ってる時、鼻歌歌いながらやってて楽しそうだよねって。鼻歌ってのは気づいていませんか？鼻歌歌うとね、楽しそうやな。雪ドールさんもインスタ見てたら、金次郎の宣伝がついに来ちゃいました。伝染してる、やばいな。コロナより金次郎の方が感染力強いのよ。お誕生日来て二十歳になったのに、心がまだまだ子供ですわ。だって、みっぺちゃん何言っとんやって。みっぺちゃんはそんなことないよ、いい母ちゃん。 そう、私もダメや。何としさん、腹立つと言ってしまう反省。そんなことないよ、私も腹立つときはあるよ。父さん、そうそう、腹立つと顔に出ちゃいます。あ、本当？でも、でも腹立つと疲れるわって思った。ナイトクイーンインフィニティだ、寝れやんくてインスタ覗いたら、フェルトさんのライブ発見。なんか、ライブ来てくれるのに久しぶりやな。いつもいいね、ありがとうございます。ストーリーのね。そうそう、ありがとう。寝れやんくてか。寝よ寝よ。遅いな。そう、私のインスタライブはもうすぐ終わりやわ。でも、私は受け取り方を変えようと思ってる。自分がイライラしたり、へこんだら、これを脱出させるのはね、誰かじゃないのよ。誰かの何かをどうこうして脱出するんじゃなくて、自分を変えた方が早いし、自分を変えた方が楽って私は思うようになりましたわ。
これ目の前に起きてくること、いろんな人にこう言われたとか、こういう態度を取られたとかいうことで、ガーンとかドーンとかなることは結構ある。え、なんでそんなことするとかもある。でもそれは自分を変えるとね、意外と答えは早いとか楽。って言ったら、あと20秒になりました。今日もね、最後までご覧くださってありがとうございます。また明日もいい一日になりますように。いくよー。終わりのじゃんけん、じゃんけん、グー。今日はグーやったー。おやすみー。ありがとう。